ございます。それでは定刻となり定速数に達しましたので、ただいまから文教福祉委員会を開会いたします。本日の委員会に付します案件は先に配布してあります付託表の通りであります。最初に予算議案の審査に入ります。議案第51号令和3年度八代市一般会計補正予算第3号中当委員会関係分を議題とし説明を求めます。まず歳出の第3巻民生費について健康福祉部からご説明お願いいたします。委員長。はい、丸山健康福祉部長。はい、改めましておはようございます。おはようございます。4月から再度健康福祉部長を務めさせていただくことになりました丸山です。委員の皆様には大変お世話になります。またどうぞよろしくお願いいたします。では、予算議案として提案いたしております議案第51号のうち第3巻民生費につきまして白川健康福祉部次長がご説明いたしますのでご審議のほどよろしくお願いいたします。はい、委員長。はい、白川健康福祉部次長。皆様改めましておはようございます。おはようございます。健康福祉部の白川でございます。本日はどうぞよろしくお願いいたします。それでは座って説明させていただきます。どうぞ。別冊となっております議案第51号令和3年度八代市一般会計補正予算書第3号をお願いいたします。文教福祉委員会付託分のうち健康福祉部所管分についてご説明をいたします。まず3ページをご覧ください。第1票歳入歳出予算補正の歳出でございますが官産民生費公一社会福祉費で1041万5000円を追加し補正後の予算額は113億7987万2000円に、また公二児童福祉費で1億4599万3000円を追加し補正後の予算額は96億5086万円としております。民生費の総額は2つ上になりますが242億4296万8000円としております。続きまして13ページをお願いいたします。歳出の具体的な内容をご説明いたします。下の表になりますが官産民生費公一社会福祉費目4児童失礼しました、目4障害福祉対策費で1041万5000円を計上しております。これは障害者就労支援施設管理運営事業において第4期八代市障害者計画に掲げている雇用の場の確保や就労支援体制の充実を図り障害者の就労を支援するとともに障害のある人が住み慣れた地域で安心した生活を送ることができるよう活動の場を確保するため使用されていなかった旧大空受産所を改修して八代市障害者福祉事業所協議会に対して貸し出しを行い同協議会に加入する事業所を利用する障害者の就労や訓練の場として活用するために必要な経費を補正するものでございます。支出のうち主なものでございますが作業場の間仕切りや非常灯誘導灯などの修繕料の需要費と故障している空調設備の取り替えの工事請負費でございます。なお特定財源のその他は地域福祉基金繰入れ金でございます。14ページをお願いいたします。上の表になりますがまず公2児童福祉費目1児童福祉総務費で2149万3000円を計上しております。これは放課後子ども環境整備事業において放課後児童クラブの整備に要する経費の一部を補正するものでございます。対象となる若宮ジュニアクラブは現在社会福祉法人若宮会が若宮保育園の園舎内で運営しておりますが
同一敷地内に移転新設を行うことにより十分な活動スペースを確保し、活動環境の改善を図るとともに受け入れ児童数を増やし、待機児童の解消につなげるものでございます。なお特定財源として国からの交付金が3分の2、県からの補助金が6分の1あります。また目4子育て世帯臨時特別給付金給付事業費で1億2450万円を計上しております。これは子育て世帯、子育て世帯生活支援特別給付金給付事業において新型コロナウイルス感染症による影響が長期化する中で低所得の子育て世帯に対しその実情を踏まえた生活の支援を行う観点から食費等による支出の増加の影響を勘案し、ひとり親世帯以外の世帯に対し子育て世帯生活支援特別給付金を支給するものでございます。支給対象者は令和3年4月分の児童手当や特別児童扶養手当の支給を受けている者に加え、これらの手当を受けている者以外の者であって、18歳までの子や障害児については20歳未満の子の養育者でございます。なお対象児童には令和3年4月から令和4年2月末までに出生した児童も含まれます。また所得要件があり令和3年度分の住民税均等割が非課税のものか、感染症の影響を受け家計が急変し令和3年度の住民税均等割が非課税のものと同様の状態にあるものが対象となります。給付額は児童1人当たり5万円です。支出のうち主なものでございますが、職員の時間外勤務に対する職員手当等や通知発送の郵便料等の役務費、システム改修に要する委託料などの事務費と給付金の給付費でございます。なお給付費は支給対象世帯数を約1500世帯、児童数を2436人と見込んで計上いたしております。また特定財源として国からの交付金が10分の10あります。なお一人親世帯に対する同様の給付金につきましては国からの制度の詳細が事前に示されたことから早期に支給するため専決処分を行い、この後に議案第55号として提案をいたしております。これで令和3年度八代市一般会計補正予算第3号の健康福祉部所管分の説明といたします。ご審議のほどどうぞよろしくお願いいたします。はい、それでは以上の部分について質疑を行います。質疑ありませんか。はい、亀田委員。議案説明会の時もちょっと話題になった話なんですけど、この障害者就労支援施設管理運営事業、安全上大丈夫なのかという話も伺ったのというふうに思います。で、その時は私もよくわからなかったんですけど、大空十三条がもともと移転した理由というのがあそこが危なかったという理由で移転した、それが、その経緯もが本当なのかという話もあるんですよね。とで今回そこを整備するとなると安全上理由大丈夫なのかという心配もされるんですが、その日の検討は十分されているのかでということについてお尋ねをしたい、お尋ねいたします。委員長。はい、高崎障害支援課課長。はい、おはようございます。障害者支援課の高崎でございます。よろしくお願いします。ただいま亀田委員の方から、施設について安全上大丈夫なのかというようなお話がございましたが、お答えいたします。まず川の近くということで、水害についてはですね、八千代市の総合防災マップにおきまして、洪水浸水深が 0.5 メートルから 3.0 メートル未満の区域とされております。昨今はですね、想定を超える災害が発生することもありますが、
この施設は入所施設などのように生活の拠点となる施設ではございません。災害等の恐れがある場合はですね、施設を利用しないよう促すことで被害の未然防止には努めていきたいと思っております。それから、交通事故等の、交通面でのご心配もあろうかと思いますが、この施設は、立地において、隣接道路がややカーブした位置にございまして、直線道路に比べるとですね、見通しの悪さは否めないかなとは思っております。しかし、利用者は、各就労サービス事業提供者の送迎により施設の方に、出てこられます。利用者が道路を通行することはですね、安定ではないかなと思っております。また、施設の隣接の道路にアクセスする道路については一旦停止などの、交通安全対策も講じられております。しかしながら施設などの利用者の安全についてはですね、最大限の注意を払う必要があるというふうには思っておりますので、施設を利用される橋置きに対しまして改めて利用者の交通安全にご留意いただくようにはお願いしたいと思っております。あと先ほど、大空寺三所が移転する際に、のことというようなお話だったんですけれども、申し訳ありません。そこはしっかり把握はしておりませんでした。はい、わかりました。以上でございます。亀田委員。はい。その時に話題になった話だったので、改めて確認したんですけど、ここでこんなお話をした上での、話ですが、改めてですね、注意を促していただきたいというふうに思います。そしてもう一つ。亀田委員。子育て世帯臨時特別給付金の給付事業なんですが、5万円支給されるということで、これいろいろ給付金があったんですが、いつまでなるだけ早押していただきたいという、皆さんの願望があったと思うんですけど、説明の中ではいつまでということはちょっとお伺いになったんですけど、いつまでの予定なんですかね。岩崎子ども未来課長。おはようございます。おはようございます。子ども未来課の岩崎です。この給付金につきましてはですね、早急にということで国の方からも言われているんですけれども、6月末か7月頭の方にはもう支給の方予定を考えております。それとあと随時 の収入が激変した方とかについてはですね、随時受け付けて、来年の2月までは受け付けますので、その後随時その辺は受け付けて支給の方をしたいと考えているところです。以上です。亀田委員。意見まですいません。困った人にちょっとですけど、なるだけ早くですねお願いできると思います。ありがとうございます。以上です。はい、他に質疑ございませんか。ないようですので、以上で質疑を終了します。意見がありましたらお願いします。意見ございませんか。はい、福島委員。はい、先ほど放課後子ども環境整備事業ということで、予算が計上されましたですけど、今放課後児童クラブでありますけれども、大変こう要望が多くてですね、店員にやっぱり入りきらないという状況があります。で、将来的にはどうかその拡充をですね検討をしていただければと思います。意見として申し上げておきます。はい、はい、他に意見ございませんか。いませんか。はい、内容ですので、以上で第3巻民生品についてを終了します。紹介いたします。続いて教育部から説明願います。院長。はい、中教育部長。はい、皆さんおはようございます。おはようございます。本年7月から教育部長を仰せつかっております中でございます。どうぞよろしくお願いいたします。それでは議案第51号令和3年度八代市一般会計補正予算第3号中東部所管の分につきまして、福本次長から説明をさせますのでよろしくお願いいたします。こんにちは。はい、福本教育部次長。はい、教育部次長の福本でございます。本日はよろしくお願いします。着座にて説明いたします。はい、どうぞ。
それでは、教育部所管についてご説明いたします。別冊となっております補正第3、予算書補正第3号をご覧ください。3ページをお開きください。歳出の第9巻教育費に4387万8000円を追加しまして、補正後の額を41億9907万6000円とするものでございます。なお補正額中教育部が所管します金額は3537万4000円で、補正額のとの差額850万4000円は経済文化交流部が所管するものでございます。それでは歳出の具体的内容について説明をいたします。16ページをお開きください。ページ下の段でございます。まず間9教育費、項1教育総務費、目2事務局費でです。 ICT 事業サポート事業として業務委託料574万2000円を計上しております。これは国のギガスクール構想の実現に向けた一人一台のタブレット端末の導入において、日常的な教職員の学習支援のため小中学校への巡回訪問等を行う事業主演員2名分の委託料を補正するものでございます。これによりまして支援員の総数は10名となり、 ICT 学習のさらなる充実を図るものです。なお特定財源としまして、国の公立学校情報機器整備費補助金574万2000円を予定しております。続きまして17ページをご開きください。間9教育費、項4特別支援学校費、目2教育振興費です。特別支援学校の新型コロナウイルス感染症対策事業としまして、備品購入費及び補修委託料160万2000円を計上しております。これはギガスクール構想の実現に向けて教育の ICT 化を推進し、子どもたちにふさわしい教育環境を整備するため、特別支援学校の高等部に13台のタブレット端末を購入費と機器補修委託料を補正するものでございます。なお特定財源としまして、国の公立学校情報機器整備費補助金58万5千円、また残りを新型コロナウイルス感染症対応地方創生臨時交付金101万7千円を予定しております。次に間9教育費、項7社会教育費、目1社会教育総務費です。自治総合センターコミュニティ助成事業として補助金860万円を計上しております。これは仙町町の下岡自治会が一般財団法人自治総合センターによる宝くじの社会貢献事業である助成金制度を活用しまして集会施設を整備するものです。現在の下岡自治公民館は築60年が経過し、老朽化も著しいことから新たに下岡コミュニティセンターを建設するための工事費1592万3000円のうち自己資金732万3000円を除く即額860万円に対して補助するものでございます。特定財源としまして、初収入の自治総合センターコミュニティ助成金860万円を予定しております。次に目2公民館費です。公民館管理運営にかかる新型コロナウイルス感染症対策事業としまして、備品購入費及び授与費に56万円を計上しております。これは新型コロナウイルス感染症の感染防止のため、八千代市公民館に非接触型の自動体温測定器サーマルカメラを2台、また部屋の換気の目安として二酸化炭素濃度を測定する CO2 測定器10機などの購入にかかる経費を補正するものでございます。特定財源としまして、2分の1を県の新型コロナウイルス感染症対応総合交付金28万円を、残りは国の新型コロナウイルス感染症対応地方創生臨時交付金28万円を予定しております。同じく目2公民館費です。
豪雨災害にかかる自治公民館再建支援事業として補助金を1241万円を計上しております。これは令和2年7月豪雨災害による被災した坂本町の坂本、松崎、下台の瀬など6つの自治会の自治公民館の復旧に要する事業費1655万円に対して4分の3を補助するものです。特定財源としまして県の球磨川流域復興基金を活用した豪雨被災者等支援交付金378万8千円、また市災の文教施設災害復旧事業債380万円を予定しております。次に目4、図書館費です。図書館の新型コロナウイルス感染症対策事業としまして備品購入費600万円を計上しております。これは新型コロナウイルス感染症の感染防止のため市立図書館本館船長分館にサーマルカメラを2台、また CO2 測定器を9機、さらにコロナ禍の新しい生活様式に対応するためインターネットを通じて自宅などのパソコンやタブレット、スマートフォンなどからいつでも無料に借りて読むことができる電子書籍の購入にかかる経費を補正するものでございます。特定財源としまして2分の1を県の新型コロナウイルス感染症対応総合交付金300万円、残りを国の新型コロナウイルス感染症対応地方創生臨時交付金300万円を予定しております。最後に目5、博物館費です。博物館の新型コロナウイルス感染症対応事業として備品購入費46万円を計上しております。これは新型コロナウイルス感染症の感染防止のため博物館にサーマルカメラを2台、また CO2 測定器を4機、備品購入にかかる経費を補正するものでございます。特定財源としまして国の新型コロナウイルス感染症対応地方創生臨時交付金46万円を予定しております。以上が教育部の6月創生予算の提出分の内容でございます。ご審議よろしくお願いいたします。はい、それでは以上の部分について質疑を行います。質疑ありませんか。はい、熊田委員。 ICT 事業サポート事業についてですが、サポーターの追加配置2名ということです。で、まあ追加配置された理由というところが分かり、おっしゃる理由があればですね、腹になった件追加したのか、そのような指示があったのか、そして基準というのが何名に対してこれその基準というのがあるのかですよね。で、これ2名追加して十分なその配置になったのかなどについて伺いたい。高島学校教育課長。失礼します。 ICT 事業サポーターにつきましては国の学校の ICT 環境整備における目標としている水準が示されております。はい、その中には4校に1人と4校に1人ということで示されております。本市が39校ということですので、その4校に1人ということで10名が水準となります。当初予算で8名になっておりましたので、その10名に達する分の2名を追加というふうにしたところでございます。以上です。はい、亀田委員。わかりました。で、結局どちらからこれいっぱい女ってですか、募集すればすぐこう女ってですかね、どちらからというのはやっぱあったんですか。高島学校教育課長。はい、ICT 事業サポーターにつきましては ICT サポートスクエアの業務委託ということで、そこから2名お願いをすることにしております。よろしいでしょうか。はい、わかりました。はい、もう1つ。はい、まあ、なんとなく分かったような気がいたします。では、どう自治公民館再建事業についてです。まず公民館の要望は随分あるということで、
4分の3の補助率をですね確保していただいたということで大変感謝したいと思うんですけど、まだいっぱいあらせるのかなと思っております。で、進捗と今後の予定について伺います。田中障害学習課長。障害学習課の田中でございます。よろしくお願いします。お尋ねの被災した自治公民館ですけども、10日が、調査いたしております被災した自治公民館は、全部で25自治公民館でございます。そのうち、再建、修理等の今回の補助を適用しながらの対象が、20自治公民館ございます。残りは、今後まだ考えていないとか、軽微なものだったということで、申請まではしないということを聞いております。今回6自治公民館の申請がございましたので、残る14公民館、また、その申請しないという方向でありました5公民館を含めまして、19ありますので、そちらの公民館については、随時、相談を聞きながら、年度年度で予算化をしていきたいと考えております。以上でございます。よろしいでしょうか。はい、はい、他に質疑ございませんか。堀島委員、ちょっとわからない点がありますので、田中課長にちょっとお尋ねしますが、今度自治公民館、再建6つ、補助金が4分の3ですが、課は違うんですけど、地域コミュニティ、お宮さんとか、この地震の時もそうでしたが、2分の1でだったんですよ。今度も多分2分の1でしょうけど、その補助率の違いはどこなんですか。分かる範囲で結構です。田中障害学習課長。失礼します。障害学習課が持っております、自治公民館の支援事業も普通、通常の部分は2分の1が補助率でございます。で、今回この豪雨災害に関してだけの支援の時が補助率を上げまして、4分の3とした次第でございます。通常の部分は同率ということでございます。失礼します。よろしかったでしょうか。はい、はい、他に質疑ございませんか。はい、毎回、はい、その上の自治総合センターコミュニティの助成事業ですけども、これは宝くじによる補助ということですね。今おっしゃった2分の1の補助っていうのは、どういう、関係性というか、教えていただきたいんですけど。田中障害学習課長。失礼します。自治会によってですね、市がその補助する分は、今お答えしました通り、通常は2分の1で上限額の方も決められております。普通の備品とか修繕の場合は50万、それと建て替えによっては、200万から300万というところでございます。地元のいろんな財政的な部分もありますし、そのコミュニティセンターでのこの採択の場合は、県から採択して、それから自治総合センターへ上げていくという部分がありますので、その必ずしも採択をされるかというと、そこはちょっと難しい部分もありますので、長い目で見ますと、市のあれを使っていればもうすぐほとんど間違いなくとは言いませんけども、大体翌年度には予算化が見込まれますけども、自治コミュニティの方を使いますと、やっぱそこは数年のスパンで考えていかないと、採択までにちょっと時間がかかっているような現状でございます。でどちらも選ぶことは可能でございます。メーカー委員。それでは区の予算がないというか足りないという場合は、少し期間が長くなっていうか、待たないといけないということになりますよね。結構ですね。じゃあこの宝くじによる補助でそのコミュニティセンターの事業をするというのは年に何件くらい。田中障害学習課長。
毎年ですね、市内の方では2件くらいの申請が上がっておりまして、大体採択されるのが大体1件くらいなんですよ。まあ、県内で4件ないし5件というぐらいの採択の状況です。かなり自己資金の方のチェックがありますので、具体的な部分がかなり影響があると思います。以上でございます。よろしいですか。はい。他に質疑ございませんか。ありませんか。はい。内容ですので質疑を終了します。意見がありましたらお願いいたします。一つですか。亀田委員、ICT 事業サポート事業なんですけど、まあ、4校に1人を満たしていなかったという話ももう伺った、まあ終わった話は言わないんですけど、初期の取り組みがですね大事だろうと思ってですよ。一番最初のこう、まあ、もう始まったんですけど、まあ、そこに、まあ、必要であればですね、もっと投資していただくような気持ちでですね、目配りをしていただきたいなというふうなことで申し上げたいと思います。他に意見ありませんか。はい。なければこれより採決をいたします。議案第51号、令和3年度八代市一般会計補正予算第3号中当委員会関係分については、原案の通り決するに賛成の方の挙手を求めます。はい、挙手全員と認め、本案は原案の通り可決されました。ありがとうございます。次に議案第75号、令和3年度八代市一般会計補正予算第4号中当委員会関係分を議題とし説明を求めます。まず歳出の第9巻教育費について教育部から説明願います。委員長。はい、中教育部長。はい。それでは引き続き議案第75号、令和3年度八代市一般会計補正予算第4号中教育部所管部につきまして、冒頭次長から説明させていただきます。委員長。福本教育部次長。教育部の次長、教育部次長の福本です。着座にて説明いたします。それでは教育部所管分についてご説明いたします。別冊の予算書第4号、2ページをお開きください。下段の歳出の部です。第9巻教育費に4456万2000円を追加しまして、補正後の額を42億4363万8000円としております。それでは歳出の具体的内容についてご説明いたします。9ページをお開きください。まず間9教育費、校2小学校費、目1学校管理費です。新型コロナウイルス感染症対策事業の学校施設等感染防止対策の経費としまして、授業費や備品などに2360万円を計上しております。この事業は前年度と同様に実施するものでございまして、学校の感染症対策等を徹底しながら子どもたちの学習保障をするために、校長の判断で迅速かつ柔軟に対応することができるよう、消耗品や備品購入費などの経費を補正するものでございます。特定財源としまして、2分の1を国の学校保険特別対策事業補助金1180万円、残りを国の新型コロナウイルス感染症対応地方創生臨時交付金1180万円を予定しております。続きまして10ページをお願いします。間9教育費、校3中学校費、目1学校管理費です。新型コロナウイルス感染症対策事業の経費としまして、授業費や備品購入費、委託料に1476万2000円を計上しております。これは先ほど小学校費で説明しました新型コロナウイルス感染症対策事業の中学校分の経費と、また本市の中学校において4月と5月に新型コロナウイルス感染者が確認されたことにより、小学校施設の消毒にかかる経費を計上したものでございます。特定財源としまして、国の学校保健特別対策事業費補助金720万円、
残りを国の新型コロナウイルス感染症対応地方創生臨時交付金756万2000円を予定しております。次に官給教育費、高4特別支援学校費、目1学校管理費です。新型コロナウイルス感染症対策事業の経費として事業費や備品購入費に320万円を計上しております。これも先ほどの小中学校費と同様の新型コロナウイルス感染症対策事業の特別支援学校分でございます。特定財源としまして2分の1を国の学校保険特別対策事業費補助金160万円、残りを国の新型コロナウイルス感染症対応地方創生臨時交付金160万円を予定しております。次に官給教育費、高5幼稚園費、目1幼稚園費です。新型コロナウイルス感染症対策事業の経費として事業費に300万円を計上しております。これは公立幼稚園における新型コロナウイルス感染症対策事業として消毒液やマスクなどの保健衛生用品などの経費を計上したものでございます。特定財源としまして2分の1を県の私立幼稚園等緊急環境整備費補助金150万円、残りを国の新型コロナウイルス感染症対応地方創生臨時交付金150万円を予定しております。以上が教育部の6月補正の追加予算の提出分の内容とございます。ご審議よろしくお願いいたします。はい、それでは以上の部分について質疑を行います。質疑ありませんか。よついですか。亀田委員、ちょっと興味のある話っていうか、中学校において新型コロナウイルスの感染症の感染者が確認されたため2校分36万2000円なんですけど、1校分18万、これどんな積算っていうか18万ぐらいでできるんですかね。庁舎もしたでしょう。庁舎もなんかあっただろうと思ってですけど、学校の面積をして18万ぐらいでいくってなんかちょっと安、私は感覚として安いかなとちょっと思ったもんですから、まあ、十分な消毒ができるのかっていうとのちょっと確認をしたいんですけど、ちょっとお話しいただけますか。松川教育政策課長。教育政策課でございます。消毒にあたりますの経緯でお話しますと、感染者が発生いたしました。そうしましたら学校の方でそれまでの時間割ですとかを見まして、子どもたちが、どこを動いたか、行動範囲をまず調べます。でそれで、じゃあどことどこを、まあ、体育館にも行った、体育館調べます。あと、まあ、クラス自体はもちろん調べます。そのあたりを、学校医の先生とか、学校の担当 の薬剤師の先生とかと判断しまして、じゃあこことこことここを消毒しましょうねというようなことを決めまして、それで、私どもの方で面積を出して、業者さんの方においくらぐらいでしょうかということで問い合わせをして、まあ、金額が設定するというような形になっております。わかりました。よろしいでしょうか。はい、他に質疑ございませんか。ありません。はい、なければ以上で質疑を終了します。意見がありましたらお願いいたします。意見ありませんか。はい、福島委員。先ほどの学校のコロナ、まあ、消毒の話が出ましたが、この新型コロナウイルスの、まあ、感染症対策でありますが、学校によってはですね、そのマニュアルがまだ整備されてない学校が見受けられます。まあ、例えば防災、火災とか地震とか、そういうのも、まあ、不審者侵入とか、そういうのはマニュアルが整備されていますが、新型コロナウイルスの感染症対策についてはマニュアルがですね、できていない学校も見受けられますので、その辺の指導をお願いをしたいと思います。以上です。はい、他に意見ございませんか。ありません。はい、なければ以上で第9巻教育に費についてを終了いたします。執行部入り替えのためしばらく紹介します。
間民生費について健康福祉部から説明願います。委員長。はい、丸山健康福祉部長。はい、それではご提案いたしております議案第75号のうち第3巻民生費につきまして生活援護課の鶴田理事研課長がご説明いたしますのでご審議のほどよろしくお願いいたします。委員長。はい、鶴田理事研生活援護課長。生活援護課の鶴田です。よろしくお願いいたします。私の方から一般会計の補正予算の説明をさせていただきます。恐縮ですが着座にてご説明させていただきます。はい、失礼いたします。別冊となっております議案第75号令和3年度八代市一般会計補正予算書第4号をお願いいたします。文教福祉委員会付託分のうち健康福祉部所管分についてご説明いたします。なお今回は国の支援策である新型コロナウイルス感染症生活困窮者自立支援金の支給にかかる通知が6月11日付であり7月1日以降支援金の申請受付を開始することとされたため早急な対応を行う必要から6月補正予算に追加提案を行ったものでございます。2ページをご覧ください。よろしいでしょうか。第1票歳入歳出予算補正の歳出でございますが官3民生費公1社会福祉士で5583万8000円を追加し補正後の予算額は114億3571万円とし民生費の総額はすみません民生費の総額は一つ上になりますが242億9880万6000円としております。続きまして9ページをお願いいたします。歳出の具体的な内容をご説明いたします。上の段の表になりますが官3民生費公1社会福祉費目1社会福祉総務費で5583万8000円を計上しております。これは新型コロナウイルス感染症の影響により生活に困窮する世帯に対して国はこれまで緊急小口資金などの特例貸付などによる支援を行ってまいりましたが新型コロナウイルス感染症による影響が長期化する中ですでに総合支援資金の再貸付が終了するなどにより特例貸付を利用できない世帯が存在いたします。こうした世帯に対して就労による自立を図るためまたそれが困難な場合には円滑に生活保護への受給へつなげるために新型コロナウイルス感染症対策事業において新たに自立支援金を支給するものでございます。その支給対象者は都道府県社会福祉協議会が実施します緊急小口資金等の特例貸付における再貸付を借り終わった世帯借り終わる世帯や都道府県社会福祉協議会に対して再貸付の申請をしたが不決定となった世帯等でございます。このほかに世帯の収入や預貯金等の資産公共職業安定所などでの給食活動等に関する要件もございます。支給額につきましては1月ごとに単身世帯は6万円2人世帯は8万円3人以上の世帯は10万円で3ヶ月間支給いたします。支出のうち主なものでございますが職員の時間外勤務に対する職員手当や口座振込手数料などの事務費と自立支援金の扶助費でございます。なお自立支援金については支給対象世帯数を220世帯と見込んで計上をいたしております。また特定財源としまして国からの交付金が10分の10ございまして市からの持ち出しはございません。これで令和3年度八代市一般会計補正予算第4号の健康福祉部所管分の説明とします。
ご審議のほどよろしくお願いいたします。それでは以上の部分について質疑を行います。質疑ありませんか？大田委員。生活困窮者自立支援ですが、例えば就職活動なんかするんですね、はい、これは支援するときはチェックするシステムになってるんですか？委員長。鶴田理事兼生活援護課長。はい、これにつきましてはハローワークに行かれた場合はハローワークで職員の方に受付の印鑑をいただいてもらうほかに、あとは実際に面接とか応募した場合の記録をですね、所定の様式に書いて、でそれを確認した上で支給するというシステムになっております。よろしいでしょうか？はい、はい、他に質疑ございませんか？留島委員。これはあくまでも貸付ですよね。委員長。鶴田理事兼生活援護課長。これにつきましては給付でございますので、返還の必要はございません。他にございませんか？一つですか？亀田委員。これ生活保護世帯とは被らんとですよね。委員長。鶴田理事兼生活援護課長。はい、この支給対象者には生活保護受給者は対象外とされております。わかりました。はい、他にございませんか？ありませんか？内容ですので以上で質疑を終了します。意見がありましたらお願いいたします。意見ございませんか？ありません。なければこれより採決いたします。議案第75号、令和3年度八代市一般会計補正予算第4号中当委員会関係部については、原案の通り決するに賛成の方の挙手を求めます。はい、挙手全員と認め、本案は原案通り可決されました。紹介します。第54号、令和2年度八代市介護保険特別会計補正予算第5号に係る専決処分の報告及びその承認についてを議題とし、説明を求めます。委員長。はい、丸山健康福祉部長。事件起案といたしまして、議案第54号から第56号まで3本の専決処分をご提案いたしております。議案の詳細につきましては、議案第54号は石本長寿支援課長が、議案第55号は岩崎子ども未来課長が、議案第56号は稲本健康推進課長がご説明いたしますので、ご審議のほどよろしくお願いいたします。委員長。はい、石本長寿支援課長。はい、こんにちは。こんにちは。長寿支援課の石本と申します。よろしくお願いいたします。着座にて説明させていただいてよろしいでしょうか？はい、どうぞ。それでは議案第54号専決処分の報告およびその承認についてご説明いたします。お手元の議案書の27ページをお願いいたします。専決処分した事件につきましては、地方自治法第179条第3項の規定によりまして議会に報告し、その承認を求める必要があることから提案するものでございます。続きまして28ページをお願いいたします。3月31日付で専決処分しました専決第6号専決処分書でございます。なお今回行いました専決処分につきましては、平成30年度から令和2年度までの3年間の第7期介護保険事業計画の計画期間の終了に伴い、計画期間の最終年度となる令和2年度の決算見込みの状況により、平成27年度から29年度までの第6期介護保険事業計画の期間において生じた繰越額について、八代市介護給付費準備基金に積み立てを行ったものでございます。それでは29ページ、令和2年度八代市介護保険特別会計補正予算第5号についてご説明いたします。31ページをお願いいたします。第1条において、歳入歳出予算の総額にそれぞれ6億3450万円を追加し、歳入歳出予算の総額をそれぞれ153億1228万5000円といたしております。次に内容につきまして説明させていただきます。
35ページをお願いいたします。下段の3、歳出でございます。間4、項1、目1、基金積立金、節24、積立金で6億3450万円を追加し、補正後の額を6億3466万8000円としております。これは先ほど説明させていただきました平成27年度から29年度までの第6期介護保険事業計画の期間に応じておいて生じました繰越額を八代市介護給付費準備基金に積み立てるためのものでございます。次に上段に歳入でございます。間9、項1、目1、節1、繰越金で歳出と同額の6億3450万円を計上し、補正後の額を8億2776万6000円といたしております。以上、議案第54号、令和2年度八代市介護保険特別会計補正予算第5号専決処分の報告とさせていただきます。ご承認のほどよろしくお願いいたします。はい、それでは以上の部分について質疑を行います。質疑ありませんか？ありません。ありませんか？はい、なければ以上で質疑を終了します。意見がありましたらお願いします。意見ありませんか？ありません。はい、なければこれより採決いたします。議案第54号、令和2年度八代市介護保険特別会計補正予算第5号にかかる専決処分の報告及びその承認については、承認するに賛成の方の挙手を求めます。はい、挙手全員と認め、本件は承認されました。紹介します。第55号、令和3年度八代市一般会計補正予算第2号中当委員会関係部にかかる専決処分の報告及びその承認についてを議題とし、説明を求めます。歳出の第3課民生費について健康福祉部より説明をお願いいたします。委員長。はい、岩崎子ども未来課長。子ども未来課の岩崎と言います。どうぞよろしくお願いいたします。じゃあ着算で説明をさせていただきます。はい、それでは議案書の37ページの議案第55号、専決処分の報告及びその承認についてでございます。39ページからの令和3年度八代市一般会計補正予算書第2号をお願いいたします。文教福祉委員会付託分についてご説明いたします。なお補正予算の内容は国の緊急支援策である低所得の子育て世帯への特別給付金を一人親世帯に支給するため、早急な対応を行う必要から令和3年4月14日に専決処分を行ったものでございます。まずじゃあ42ページをお願いいたします。第1票歳入歳出予算補正の下段の歳出でございますが、換算民生費項2児童福祉で1億2370万円を追加し、補正後の予算額は95億486万7千円とし、民生費の総額は、まあ、1つ上になりますが240億8656万円としております。続きまして47ページをお願いします。歳出の具体的な内容を説明いたします。上の表になりますが、換算民生費、項2児童福祉費、目4子育て世帯臨時特別給付金給付事業費で1億2370万円を計上しております。これは子育て世帯生活支援特別給付金事業において新型コロナウイルス感染症による影響が長期化する中で、低所得の子育て世帯に対しその実績を踏まえた生活の支援を行う観点から、食事等による支出の増加の影響を勘案し、ひとり親世帯に子育て世帯生活支援特別給付金を支給するものでございます。支給対象者は令和3年4月分の児童扶養手当の支給を受けている方や、
公的年金などの給付を受けていることにより、同月分の児童扶養手当の支給を受けていない方、新型コロナウイルス感染症の影響を受けて家計が急変するなど、収入が児童扶養手当の受給者と同様の水準になっている方となります。給付額は児童1人当たり5万円になります。支出のうちの主なものでございますが、職員の時間外勤務に対する職員手当等や通知発送の郵便料等の役務費などの事務費と給付金の給付費でございます。なお給付費は支給対象世帯数を約1650世帯、児童数を約2450人と見込んで計上いたしました。また特定財源として国からの交付金が10分の10ございます。なお支給対象者のうち令和3年4月分の児童扶養手当の支給を受けている者につきましては、同月分の児童扶養手当の支給日である5月11日に合わせて支給を行っております。またその他の支給対象者につきましては、5月1日から申請を受け付け、審査後随時速やかに支給することとしております。以上で議案第55号専決処分の報告及びその承認についての説明とさせていただきます。ご承認のほどよろしくお願いいたします。それでは以上の部分について質疑を行います。質疑ありませんか。毎回、はい、今は速やかに支給というふうにされていると。でもじゃあ終わりましたか。はい、委員長。岩崎子ども未来課長。はい、児童扶養手当4月分が該当されている方にはもう5月11日に支給をしております。ここでは済んでいるというところです。はい、よろしいでしょうか。はい、古島委員。はい、申請してからどれくらいで岩崎子ども未来課長。5月11日 の支給につきましてはですね、すでに児童扶養手当に該当している方ということで、うん、申請はいらずにこちらの方からですね、支給の方のお知らせをしているということで、その方については申請の方はしていただかなくても結構ということになります。とこの後収入が激減された方についてはですね、随時受付審査をして今後支払うというような形になります。よろしいでしょうか。はい、はい、他に質疑ございませんか。ありませんか。なければ以上で質疑を終了します。意見がありましたらお願いいたします。意見ございませんか。はい、なければこれより採決いたします。議案第55号令和3年度八代市一般会計補正予算第2号中当委員会関係部に係る専決処分の報告及びその承認については、承認するに賛成の方の挙手を求めます。はい、挙手全員と認め本件は承認されました。紹介します。ありがとうございました。八代市報酬及び費用弁償条例の一部を改正する条例に係る専決処分の報告及びその承認についてを議題とし説明を求めます。はい、委員長。はい、稲本健康推進課長。こんにちは。こんにちは。健康推進課の稲本でございます。どうぞよろしくお願いいたします。着座にて説明させていただきます。どうぞ。私の方から議案第56号専決処分の報告及びその承認について説明させていただきます。それでは議案書の51ページをお願いいたします。提案理由でございますが、専決処分した事件については地方自治法に基づき議会に報告してその承認を求める必要があることから提案するものでございます。次の52ページは4月27日付で専決いたしました専決第8号の専決処分書でございます。今回行いました専決処分は本種の特別職で非常勤職員の報酬等を定めた八代市報酬及び費用弁償条例の一部を改正する条例でございます。53ページをお願いいたします。
改正の内容でございますが、八代市予防接種健康被害調査委員会条例に規定しております予防接種健康被害調査委員会委員の報酬について新たに追加するものでございます。報酬額を日額1万円とするものでございます。専決処分の理由でございますが、申請が行われましたら速やかに予防接種健康被害調査委員会を開催する必要がありましたことから専決処分を行ったものでございます。次に予防接種健康被害調査委員会委員について説明させていただきます。右肩に議案第56号文教福祉委員会資料健康推進課とございます A4 版の予防接種後健康被害救済制度の資料をお配りしております。お手元にございますでしょうか。こちらは厚生労働省が作成しました予防接種後健康被害救済制度のリーフレットでございます。ご存知の通り、ワクチン接種後に極めて稀ではございますが健康被害の発生が見られます。この健康被害の救済に関しましては予防接種法により国が救済を行うことになっております。ワクチンによる健康被害が認められた場合には給付の種類としましては、医療機関で治療を受けた場合の医療費の支給や障害が残ってしまった場合に障害児養育年金や障害年金が支給されます。また亡くなられた場合は葬祭料や遺族一時金が支給されることになります。裏面に手続きの流れがございます。申請は市が窓口となります。申請が行われますと市が設置いたします予防接種健康被害調査委員会において調査をし、県を通じて国へ伝達いたします。その健康被害が接種を受けたことによるものであると国が認定した場合は医療費等が支給されることになります。市が設置いたします予防接種健康被害調査委員会は市長または市職員のうちから市長が任命するものおよび市長が委嘱するものとして、保健所長、八代市および八代郡医師会が推薦する医師、熊本県が推薦する医師の5人の構成を予定しております。調査委員会では請求された事例について予防接種の因果関係を医学的な見地から調査を実施してまいります。以上で私の説明を終わります。ご審議のほどよろしくお願いいたします。はい、それでは以上の部分について質疑を行います。質疑ありませんか。はい、無駄に健康被害調査委員会が、委員会が設定されて、あの条例が施行、専決処分か、すいません。ですね、これまで接種被害、接種後健康被害ってどのくらい報告されてるんですか。国の挙手お願いします。稲本健康通信課長。はい、現在こちらに相談を受けておりますのは4件ほどあります。はい、梅田委員で、その程度とその後の対応についてどのような対応されたのかお知らせできますか。はい、でございますか。はい、挙手お願いします。稲本健康通信課長。はい、医療従事者の方がアナフィラキシーショック、アナフィラキシーで、入院をされてですね、現在はもう退院されていらっしゃるんですけど、仕事にも復職されていらっしゃいますけど、現在もしびれがあり、通院をされている方がいらっしゃいます。あと医療従事者の方で、血小板がですね減少して、市販病みたいな症状が出ていらっしゃる方がいらっしゃいます。この方も通院中ということで伺っております。あと医療従事者の方で、接種後にですね発熱倦怠感で点滴等で仕事を休んだりとか、その後また1週間病院にずっと通院されているという方がいらっしゃいます。ともう1名高齢者
接種を受けられた方で、接種後2日後から体調を崩されて医療機関受診をされて、腎炎の診断を受けられて現在も通院中の方がいらっしゃいます。はい、はい、でこの救済制度を受けられたんですか、その余命の方。今まだ相談を受け付けている。挙手お願いします。稲本健康推進課長。すみません、現在今相談を受けている段階で余命と思うんですね。はい、よろしいでしょうか。他に質疑ございませんか。ございませんか。はい、メーカー委員。はい、今相談を受けられている4名の方がいらっしゃるという本市の場合はですね、ということです。6月初め前ですかね、全国版の、ニュースの中で全国で今、その当時ですけど196名の、何らかの因果関係があるのではないかということで、その人数が出されておりましたが、どなたもまだその認定されていないというようなお話が、ニュースでありました。それがどの程度まで、審査されていくのかということと、それから、申請者が、どの程度いたのかなということもよく分からなかったんですけども、因果関係が分かるのが大体これでは2ヶ月程度要すると、結果がですね、この医師にして、医師の方はですね、おっしゃるには、その方は、方々は、とても健康であったと、で、何らかの関係でそういう状況になったということを考えれば、ワクチン接種以外には考えられないというふうな意見もおっしゃってました。ですから、そういったことも考えたときに、やっぱり前提として、国が保障をするというようなことがありますので、こういう、委員会を作って手続きをするのであれば、慎重はもちろん慎重にされるべきだとは思いますが、なるべくですね、こういった状況に陥った方々の救済という形もしっかり考えて、決定をしていただければなというふうに思います。これちょっと意見になってしまいましたが、そういったこともぜひ考慮していただければなと思います。すみません、意見になりました。意見でよろしいですか。はい、はい、他に質疑ございませんか。はい、なければ以上で質疑を終了します。意見がありましたらお願いいたします。はい、古島委員。はい、先ほど榎本課長の方から今のところ余命というお話が出ましたが、今2回接種して、終わっている方は大体医療従事者か介護施設等の従事者が多いと思いますが、私の聞いた範囲内ではやっぱり女性の方がちょっと熱が出るのが多いような感じがいたします。今後高齢者についても2回目の接種もう終わった方もいらっしゃいますが始まると思いますので、その後少しデータが多くなってくるのかなと予測はしておりますので、そういう、ところについては救済制度については少し対応をですね密にしていただきたいと思っております。以上です。はい、他に意見ございませんか。ありませんか。なければこれより採決いたします。議案第56号八代市報酬及び費用弁償条例の一部を改正する条例に係る専決処分の報告及びその承認については、承認するに賛成の方の挙手を求めます。はい、挙手全員と認め本件は承認されました。紹介します。審査に入ります。議案第73号八代市介護保険条例の一部に改正についてを議題とし説明を求めます。委員長。はい、丸山健康福祉部長。それでは条例議案として提案しております議案第73号八代市介護保険条例の一部改正につきましては、石本長寿支援課長がご説明いたしますのでよろしくお願いいたします。委員長。はい、石本長寿支援課長。はい、長寿支援課の石本でございます。
着弾にて説明させていただきたいと思います。それでは議案書85ページをお願いいたします。議案第73号八代市介護保険条例の一部改正についてでございます。内容の説明につきましては、お手元にお配りしております資料で右肩に議案第73号令和3年6月18日文教福祉委員会資料長寿支援課とあります八代市介護保険条例の一部改正についてをもとに説明させていただきます。最初に1改正の趣旨でございます。今回の改正につきましては新型コロナウイルス感染症の影響により収入が減少したことなどによる介護保険の第1号保険料の減免に対する財政支援が令和3年度分も継続して実施されますことから八代市介護保険条例の一部を改正するものでございます。次に2改正の概要でございます。新型コロナウイルス感染症の影響により収入の減少が見込まれる場合等における保険料の減免について減免の要件を変更するものでございます。主な変更点につきましては第1号被保険者の介護保険料の減免対象期間が変更となるものです。これまで令和2年2月1日から令和3年3月31日の期間内に納期限のある保険料が減免対象となっておりましたがこの期間の減免が終了となり今回減免の期間が継続されたことに伴いまして令和3年4月1日から令和4年3月31日の期間内に納期限のある保険料が減免対象とされましたことから条例の附則第7条第1項中の期間を令和2年2月1日から令和3年3月31日の記載を令和3年4月1日から令和4年3月31日に改めるものでございます。次に3条例の施行日でございますが交付の日からとし適用日につきましては令和3年4月1日からとしております。なお説明資料の中ほどから下の部分につきましては参考としまして対象者及び保険料の減免額等についての基準を載せております。こちらの基準につきましてはこれまでと内容に変更はございません。最後に議案書の86ページをお願いします。今回の介護保険条例の一部改正につきましてはご説明させていただきました条例の附則第7条第1項中の減免対象期間の変更のほか同附則中の5箇所の文言の表記等につきましても合わせて改正を行っているところでございます。以上説明とさせていただきます。ご審議のほどよろしくお願いいたします。はい、それでは以上の部分について質疑を行います。質疑ありませんか。ございませんか。はい、取締員、今回のその提案の理由の中にありますが、新型コロナウイルス感染症の影響により、収入が、下がったご家庭については、減免という、措置であります。それに伴ってその基金等も少し下がってくるのかなと思うので、その介護保険としての、基金はどれくらいあればいいですか。今は6億何千万ぐらいです。7億あるかな。はい、石本長寿支援課長。はい、ただいまの質問にお答えいたします。先ほど の案件で、今回また積み立てをしますということで、ご提案ご説明をさせていただきました。先ほどの額と合わせまして現在の介護保険準備基金の保有額についてなんですけれども、本日現在で7億3936万8587円。もう一回言います。はい、7億3936万8587円の基金残高というところでございます。はい、よろしいでしょうか。はい、他に質疑ございませんか。
その今の金額というのは十分な金額ということで考えておられますか、会計にするのに。石本長寿支援課長。はい、今、申しました基金の残高につきましてですけれども、十分な金額かというところでいきますと、八代市の介護保険の、総給付費という総給付費につきまして、それの1ヶ月分が、11億約2500万ぐらいが1ヶ月分ということでございまして、まだ1ヶ月分にもまだ満たない状況でございますので、十分かというとまだ十分ではないかというふうには考えておるところでございます。わかりました。はい、他に質疑ございませんか。ありません。はい、なければ質疑を終了します。意見がありましたらお願いいたします。意見ございませんか。はい、なければこれより採決いたします。議案第73号八代市介護保険条例の一部改正については、原案の通り決するに賛成の方の挙手を求めます。はい、挙手全員と認め、本案は原案の通り可決されました。執行部はご退席ください。以上で付託されました案件の審査は全部終了いたしました。お諮りいたします。委員会報告書及び委員長報告の作成については委員長にご一任願いたいと思いますが、これにご異議ありませんか。なし。はい、ご異議なしと認め、そのように決しました。次に当委員会の所管事務調査2件を一括議題とし調査を進めます。当委員会の所管事務調査は、教育に関する諸問題の調査、保健福祉に関する諸問題の調査、以上の2件です。当委員会の所管事務調査について何かございませんか。ありません。はい、内容ですので、以上で所管事務調査2件についての調査を終了いたします。次に閉会中の継続審査及び調査の件についてお諮りいたします。当委員会の所管事務調査2件については、なお調査を要すると思いますので、引き続き閉会中の継続調査の申し出をしたいと思いますが、これにご異議ございませんか。なし。はい、ご異議なしと認め、そのように決しました。以上で本日の委員会の日程は全部終了いたしました。これをもって文教福祉委員会を散会いたします。はい、お疲れ様でした。